孫悟空、あやつ一体。あの爆発からただ運よく生き残ったというわけではなさそうだな。さっきまでとは何かが。ああ、凄まじい熱気を放ってはいるが、木は恐ろしく静かじゃ。今は様子を見ましょう。何せあのような悟空さん、私も見るのは初めてです。かすめただけとはいえ悟空の攻撃が通用している。ブルーでも太刀打ちできなかったわ、あいつに。あの動き、今までの父さんのものとは全く違います。ただ速いだけじゃない、攻撃に移る気配が全く読めませんでした。ああ、避ける時も同じだ。どうなってやがる。この目で見てもなお奴が行動したという実感がつかめん。貴様に何が起こったのだ、カカロット。往生際が悪いぞ孫悟空、貴様はすでに敗北したのだ。こりゃただごとじゃないの。反応の速さ、動きの正確さ。急にどうしちまったんだ悟空。おのれ、ジャスティスフラッシュ。手出しは無用か、孫悟空。